今、実在する企業を装った迷惑メールから誘導されるなりすましサイトでの被害が急増していることをご存知でしょうか。あれ、いつも使ってるネットショップからだ。ちょっと見てみよ迷惑メール、偽サイトなどを利用したフィッシングは ID やパスワード、口座番号や暗証番号などの個人情報を盗み出します。メールからのリンクではなく、該当企業の公式サイトにアクセスし、マイページにログインをしてから内容を確認するようにしてください。セーブ個人情報、ストップ詐欺被害。